ポショップモスト井上です。今回は畠山の公式ファーストミット、こちらの修理後、ご紹介いたします。一応もうボロボロで破れていた、ウェブですね。こちらの中のウェブ、交換って形で、作業させていただきました。そして周りの糸ですね、切れそうだったので両方とも、変えております。そしてちょっと緩めって形もあったので、緩すぎずって形で、気持ち緩めで作っております。で、中のですね、こちらの余った紐で、親指芯ですね、交換しております。そして、メンテナンスとですね、クリーニングもしておりますので、こちらで安心して使っていただければなと思います。以上です。